コンチャスクです。ツイステッドワンダーランドメインストーリー続きやっていきます。今やっているのはエピソード4、ネッサの策謀か。前回までの話はスカラビア領に来たら寮長のカミルがどうやら副寮長のジャミルに操られてるっぽくって、特訓がめちゃめちゃ厳しいんだよね。でどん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 副寮長のジャミルの株が上がってって、みんなでカリムは無能だからやめさせろみたいな動きになってんだけど、俺とグリムはもう特訓が嫌でこの寮を抜け出そうとしたら宝物庫にたどり着いて魔法の絨毯があったんだよね。だからそれで逃げれんじゃないかっていう展開かな。なので空飛んで逃げるはずなんだけど、次のタイトルが海底フォールって、これどういうこと？めちゃめちゃ海に落っこちんのかな。フォールって落ちるって意味だよね。どうなっちゃうんだろう。もう全然先が読めないんだけど。あとジャミルもあまりにも回りくどくてさ、結局何がしたいのかあんまりよくわかんないんだよね。というわけで続きを見ていこう。海底フォール、めっちゃ空の上にいるけど上空こっから落ちんの。やっほー、やったー、脱出成功なんだぞ。めちゃめちゃ簡単に脱出できたな。マジか。俺様たちは自由なんだぞ。お家に帰るまでが遠足ですっていうのと一緒で、お家に帰るまでがまだ自由は確約されてませんよ。あれを見ろ、あいつら寮長の魔法の絨毯に乗ってるぞ。速攻でバレた。脱走したばかりか盗みまで。寮長にバレたら僕たちどんな目に遭うか。絶対に捕まえろ。待てこの泥棒。これさ、魔法の世界だからさ、なんか空飛ぶほうきとかで追っかけてくるのかな。そう考えたら空飛ぶ魔法の絨毯の価値って微妙だな。悔しかったらここまでおいでってんだぞ。いや来そうだけど。ところでこの絨毯どうやって操縦するの。早くオンボロ寮に戻ろう。早く戻ろう。この絨毯どうやって操縦するんだ。そんなこと考えたくない。任せようぜもう絨毯の気持ちに。確かカリムは隅っこについてる房を掴んで引っ張ってたような。なんかあるんだそういう。大丈夫なの。うわっ、急に回転しだしたんだぞ。こら、言うこと聞くんだぞ。なんだその強気な操縦は。まさかこれで海まで落ちんのか。やめてくれよ。寮の外へ出るぞ。まだそんなに遠くまで行けてないんだ。なんだこりゃ。めちゃめちゃやんけ。鏡にぶつかる。鏡ワープするってこと。闇の鏡に。マジか。海ってもしかしてアズールとかのとこ行くのか。怒ったのか。ここはまさかあの世。どっちでもいいや。うわ、アズールのとこだ。モストロラウンジ、海の中にある寮だ。なんだっけ名前。おや、こんな深夜にどんなお客様がいらっしゃったのかと思えば。深夜営業してんのかよ。食べ物盗みに来た泥棒かと思って締めに来たのに、小エビちゃんとアザラシちゃんか。ジェイド、フロイド、まさか営業中とはな。なんだつまんねえの。おい、お前らなんでここに。なんでって、俺ら冬休みや流氷で家に帰らないって言ったじゃん。そうだそうだ、流氷で帰りにくいから3人残ってんだ。ここはオクタビネル。はい、オクタビネル内のモストロラウンジです。そうだ、オクタビネル寮だ。やったー、俺様たちついに牢獄からの脱出に成功したんだぞ。魔法の絨毯までついてきちゃったよ。脱出には成功したけどさ、今のここに墜落した衝撃で何か物壊してたら弁償しろとか言われそうで怖いんだけど。牢獄とは。つうか、その四角いヒラメみたいなの何。ああ、この空飛ぶ絨毯をじゃあ代わりにあげるよ。カリムさん所有の魔法の絨毯によく似ていますが。ああ、知ってたんだ。やべ、もう逃げられないぞ、ヌスットともめ。追って早くね。おとなしくお縄につけ。すぐバレた。
ところまで追っかけてくるなんて、なんてしつけえやつらなんだぞ。だな、スカラビア寮生 A と B。 君たち活躍しすぎだ。こんな深夜に一体何の騒ぎです？一体何の騒ぎです？お前はオクタビネルの寮長アズール・アーシェングロット。すげえ、フルネームで言えたんだ。もう俺フルネームで言えなかった。これは一体どういう状況なんですか？うん、その手は何でしょうか？オクタビネルには関係ないことだ。おとなしくそこの二人を引き渡してもらおうか。強気だな。よく見れば床に転がって震えているのは監督生さんとグリムさんじゃありませんか？ガクガクブルブル。あまりに小汚いので雑巾かと思いましたよ。ひでえな。その手は何だ。だから慈悲の心でお助けください。これには海より深い理由が。そうだ、助けろ。これには海より深い理由があるから助けろ。引き渡さないのであればお前たちもただでは済まさないぞ。強気だな、寮生。はあ、誰に向かって言ってんの。うわ、怖っ。この3人怖えんだよな。俺の中でめっちゃ怖え、この3人。普通に魔法が強いっていうのもあるけど、なんかやばい雰囲気がすごいする。モストロラウンジではいかなる揉め事も認めません。ここは紳士の社交場ですから。なんだと、邪魔する気か。構わん、実力行使あるのみだ。品のないお客様にはお引き取り願いましょう。ジェイド、フロイド、彼らをつまみ出しておしまいなさい。はい。悪い水戸黄門みたいな感じだな。なめんじゃねえ。え、戦うの俺と勝負。あ、戦うんだ。いいぜ、受けて立つ。右側がまあ一応アズール軍団チームってことでいいのかな。うしいぞ、やる気だ。いけ、イエーイ、勝った。分かった、今回は意外と楽に勝てた。これが覚悟の差だ。そうだ、覚悟の差だ。よし、続き見ようぜ。なんかアズールに関わると余計めんどくさいことになりそうだけど。策略スマイル。うわ、なんか助けてもらったら余計ややこしいわ。やっぱ絶対策略スマイル。モストロラウンジ。くそ、一旦退却だ。あ、もう帰っちゃうんだ。倒したってことだね。覚えたのよ。いい捨てゼリフ。ほら、散れよ小魚ども。こっちがどう見ても悪人だけどな。皆様のまたのご来店お待ちしております。めっちゃいい声。にゃはー、やったんだぞ、見てか、こんにゃら。よし、俺たちも帰ろう。いい気分になっているところ恐縮ですが、いや、もう帰ろう。オンボロ寮のお二人には今の戦いで傷ついた机や椅子の修繕費。うわ、ほら来たよ。絶対こういうこと言うと思った。および巻き込まれた僕らの労働費を支払っていただきたいのですが。へー、金取るんだぞ。全部カリムに請求してくれよ。タコ殴りにされそうなところを救ってあげたんです。安いものでしょ。俺様たち、スカラビアの揉め事に巻き込まれてひでえ目にあったばっかりだってのに。やっぱりこの学園にはろくなやつがいねえんだぞ。本当だぞ、また急ぎんちゃく生やされちゃうぞ。これ強制労働だわ。なんですって？お？スカラビアの揉め事とは？おっと、アズール君興味津々ですか？カクカクしかじか話せば長くなるんですが、まあここは話して聞かせるか。スカラビアの寮長が圧政を。まあ圧政というか、まあ特訓。そう、寮生たちが毎日カリムに大変な目に遭わされてるんだぞ。うん、あのカリムさんがそんなことを。ラッコちゃんってそういうことするタイプなんだ。ラッコちゃんって名付けてんだ。あまりイメージにありませんね。うん、まあないよね。副寮長のジャミルってやつがめちゃくちゃ困っててよ。この学園にしては珍しくいいやつで、俺様ちょっぴり同情しちまったんだぞ。絶対犯人だけどな。そんなピンチだってのに学園長は全然連絡つかねえし。本当に無責任なやつなんだ。しょうがない、あの人はギャグパートだからシリアスな時は出てこないんだよ。わあ、噛んでくるなこいつ。絶対話に噛んでくる。アズールはジャミルさんと同じクラスでしたよね。ええ、選択授業も同じことが多いんでよくご一緒しています。おっと、じゃあ素性知ってるな、どんなやつか。
グリムさんの言う通り、彼はこの学園では珍しいタイプかもしれません。あまり主張がないというか、おとなしくて地味というか。はあ、俺もバスケ部で海蛇くんと一緒だけど、いい子ちゃんのプレーするやつって印象。バスケ部なんだ。いいやつとは言ってないな。他の寮にあんま興味ないから知らなかったけど、スカラビアの副寮長だったんだ、寮長の圧政に副寮長である彼が困っている。わ、感づいたか、アズール。では力になって差し上げなくては。うわ、噛んできたな。あ、おめえがそんなこと言うなんて、どういう風の吹き回しなんだぞ。何か弱みを握るチャンスって思ってんじゃない。ちっけえな。僕は前回の一件で自分の欲深さを反省し心を入れ替えたんです。だったら今さっき俺たちに請求したのは何だったんだ。これからは海の魔女のように慈悲の心で学園に貢献しようと決めています。慈悲の心で俺たちに請求するのをやめろ。弁償代請求すんな。今スカラビアが危機に瀕し、クラスメートが助けを求めている。そうだ、まず弁償代を助けてくれ。そんな一大事無視することはできません。顔が怖いよ。ほほ、やっぱこいつら怖えわ。毎年同じ顔に囲まれてターキーをつつくのにも飽きてきたところです。はあ、僕たちも明日からスカラビアへお邪魔しようじゃありませんか。え、いやいやいや、勝手に行ってくれよ。俺とグリムは帰るよ、オンボロ寮に。楽しい年越しを送りたいんだよ。え、せっかく逃げ出したのにまた監獄に戻るのか。俺様は嫌なんだぞ。そうだぞ。まあまあ、アザラシちゃん、そういうのって。アズールに任せておけばきっと楽しいホリデーになりますよ。いいけど、じゃあさっきの弁償代は。お邪魔するのに手ぶらも失礼です。ジェイド、フロイド、手土産の準備を忘れずに。おお、抜け目ないな。はい。怖い怖い、こいつら。灼熱の砂漠で過ごすホリデー、悪くないじゃありませんか。楽しみですね。うわー、なんかもうめちゃくちゃになってきたぞ、話が。続く。どうなっちゃうの？アズールまで絡んできたけど。あらー、灼熱の世界から一気に海飛んだと思ったらもう一回戻るんだね。続き見ていこう。不服ビジット。ビジットは訪れかな？スカラビア寮。まさかオンボロ寮の奴らがオクタビネルに逃げ込むなんて。魔法の絨毯まで盗まれちまった。もしこれが寮長にバレたら、どうする。大変だな、スカラビア寮生 A と B、 出番が多いな。とにかくまずはジャミル副寮長に相談してみよう。そうしよう。こんにちは、お邪魔します。速攻来た、速攻来た。あーあっつ、マジ真夏じゃん。その格好で来んの。昨日俺たちをボコボコにしたオクタビネルのやつら、スカラビアに何の用だ。そうだそうだ。ああ皆さん、昨晩は失礼しました。皆さんがか弱い動物を一方的にいじめているように見えたものですから。俺とグリムのこと。心優しい僕はとっさにかばってしまったのですが。全然背景と合ってないんだけど、服装が。アロハシャツ着てくれよ。学園長みたいに。スカラビアから魔法の絨毯を盗み出した窃盗犯ということが分かりまして、間違いに気づいた僕は責任を持ってこの窃盗犯を引っ捕らえ、魔法の絨毯をお届けに上がったというわけです。なんなん、俺とグリム普通に捕まって突き出される手なのこれ。不本意なんだぞ。どうなっちゃうの。いやいやいや、お前はいつも機嫌がいいな。それはご協力ありがとうございます。おい、お前たち、そろそろ朝の特訓の時間だぞ。集合に遅れるとまたカリムに。おや、ジャミルさん、こんにちは。ご機嫌いかがです。アズール・アシェングロット、それにリーチ兄弟、どうなんだ。一体なぜここに。全然仲は良くなさそうだ。僕たちの故郷は冬は帰省が困難な立地でして、
毎年ホリデーは寮で過ごしてるんだ。ふふ。怖い。だって。なんだそのリアクション。ところで、カリムさんはどこにいらっしゃいますか。魔法の絨毯をお届けに上がったのですが。え？あ、ああ。届け物なら俺が預かろう。いいえ、結構。この魔法の絨毯は国宝級の一品です。後々傷などが発見されて、オクタビネルの奴らのせいだなどとクレームをつけられて。これアズールの方が上手だな。直接カリムさんにお渡しして、しっかりと検品していただきたい。ジャミル、これあしらわれちゃってんじゃん。カリムはそんなことは気にしないはずだ。だから俺が預かって。ご安心ください。落とし物の 20% に当たる放浪金を要求したりもしませんから。昨晩スカラビアの皆さんに働いた無礼についてもお詫び申し上げたいですし。手土産のシーフードピザも持ってきたし。あ、いいね、食べたい。そんなにシーフード好きじゃないけど。嫌いってわけでもない。とにかく絶対に直接会ってお渡ししたいのです。彼はもう起きていらっしゃいますよね。わ、もうこのままねじ込む気だこいつら。ずかずか行くね、これは。だから今日は都合が悪いと。勝手に入っていくな、アズール。さあ、監督生さんも参りましょう。あ、はい。遅れないでついてきてね。はい。わかりました。味方になれば心強いってやつかな。まあ絶対下だな。やだこいつら、敵だったらもうなんか怖いわ。オクタビネルのやつら、なんつう強引さなんだぞ。ねえ。しかもリゼメなところがね、余計怖い。続く。わあ、なんかめちゃくちゃになっていくな、本当に。これどうなっちゃうんだろうね。ジャミルがどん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 追い込まれていくのか、逆に。押し売りグッドウィルだって。なんだそれ。まあいいや、見ていくか。どうなっちゃうんだ。押し売りグッドウィル。グッドウィルってどういう意味だ。親切みたいな意味かな。スカラビア寮談話室。あれ、アズール、なんでうちの寮にいるんだ。お、操られてないバージョンだ。こんにちは、ご機嫌いかがですか、カリムさん。その手は何だ。いやー、いつ来てもスカラビアは素晴らしい。外は雪もちらつく真冬だというのに、まるで真夏の陽気じゃありませんか。いや、服装考えろよ、じゃあ。リゾート開発をすれば大量の集客が見込めそうな素敵なロケーションです。おお、もうよくわかんねえけど褒めてくれてサンキューな。わかんねえんかい。今日はあなたの魔法の絨毯を捕まえたのでお届けに上がったんです。ね、あいつまた勝手に逃げ出したのか。そいつは手間をかけたな。しょっちゅういなくなる。いえいえ。ところで、今年スカラビアはホリデーを寮で過ごされるとか。ああ、もしかしてお前たちも。そうなんです。いや、奇遇ですね。そこでこれを機にオクタビネルとスカラビアで親睦を深める合宿をいたしませんか。おお、とっくに混ざってくるのか。この冬採用されたというスカラビア独自の学習スタイルも学ぶところが多そうですし。そりゃいい。オクタビネルの寮長がうちの寮に滞在してくれるなんて願ってもない。ややこしいことになってきた。カリム、俺は反対だ。おっと。え、なんでだよ。他の寮に追いつくためにわざわざ冬休みを潰して特訓しているんだぞ。それなのに他寮の寮長を招き入れるなんて、敵に手の内を明かすようなものじゃないか。敵って、まあアズールがいたらジャミルはやりにくいだろうな、いろんな意味で。敵なんて大げさだな。それにオンボロ寮の2人はお前が連れてきたんじゃないか。そうだった。俺らがいいんだったらアズールもいいってことになる。それは、そうだが。俺はお前たちのためにも言ってるんだぞ、アズール。ジャミルさんのご意見はごもっとも。他の寮は常に成績を競い合うライバルですから。残念ですが、僕らはこれでおいとましましょう。あれ、帰るの。カリムさん、ジャミルさん、特訓頑張ってくださいね。なんだ、何がしたかったんだ、アズール。ああ、
極寒の中、今年も三人ぼっちのホリデーですか。まあ仕方ないですけどすげえわざとらしいですけど、なんだ。頑張って魔法の絨毯を捕らえたんですがね。モストロラウンジもめちゃくちゃになったのにな。なんだこの猿芝居は。はあ、しょんぼりしょんぼりって言うんか。あとその手はなんだ。なんてあからさまな引き止めてほしいって態度なんだぞ。ちょっと待った。おっと、そうだ、客人をもてなすのが超大好きなんだったカリム君は。はあ、アズールはこの学校でもトップレベルの魔法師だ。おスカラビアの成長のためにも滞在してもらった方がいい。おお。それにせっかく訪ねてきてくれたやつを無下に追い返すなんてアジーム家の名俺だ。うんうん。ああカリムさん、なんて懐が深くてお優しい方なんでしょう。アズルは結局やっぱ潜り込みたかったんだな。じゃあこれ作戦通りか。もちろんですとも。僕で教えられることであれば何なりと。料理や掃除のお手伝いなら僕たち双子にお任せください。おっと、この展開は。そうそう、いつも店でやってるから得意だし。そいつは助かる。ジャミルの負担も減るだろう。俺のことはいいから。ああもう全然聞いてないな。よし、早速だがアズールの胸を借りて特訓だ。荷物を置いたら庭に来てくれ。あれ、操られてない状態でも特訓はするんだね。了解しました。スカラビアの皆さん、どうぞお手柔らかに。アズールの狙いは何なんだろう。ジャミルの弱みを握るつもりで来たのかな。何なんだろうな。戦うんだ。やめんじゃねえ。ああ、またこの両性対決か。俺と勝負？いいぜ。受けて立つ。げ、体力すげえ多いけど。でもまあ攻撃力結構頑張って上げてるから勝てるとは思うけど。なめんなよ。踊れ。うわ、結構ギリギリだった。マジでギリギリだった。これが。覚悟の差だ。危なかった、勝ったぜ。よし、続き見ようぜって思ったけど、動画が結構長くなってきたんで今回はこの辺にしようかな。盤上レビューってどういうことだろう、ちょっと分かんないけど、とりあえず今回はここまでにしておきます。続きはまた今度。それじゃまたね、バイバイ。